こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベットディスウィークでは、チベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はダラムサラでガンデラギャマの借金について2日間の法話を開始されました。チベット人元政治犯南紀氏はチベット人が厳しい弾圧を受けていることと自身の体験を証言しました。中央チベット政権は米上院委員会がチベット解決法案を承認したことを歓迎しました。北米訪問中のペンバツニ主席大臣は会合に積極的に参加するなどアピールを強化しました。タラントマ大臣はヒマチャルプラディ州の学校視察を開始しました。ノルジンドマ大臣はチベット政策研究所によるチベットガンディポダン政府に関する本を発表しました。隣人玄関代表はオランダ大使にチベットの危機的な人権状況を説明しました。ダライラマ法王は今朝ダラムサラのチベット寺院でタミンゲゲティーチングモンゴル村中組織委員会の要請を受け、ガンデラギャマの借金に関する2日間の法話を開始されました。この法話はダライラマ法王公式ウェブページやチベットテレビのページでも中継を視聴することができます。4月19日、報道陣の取材に応じた若いチベット人女性、南紀氏は中国政府による基本的権利と自由に対する弾圧の強化の下で、チベット人は苦しんでいると語りました。Tandere jangan tanzi jam turkati teloni telosho jangan tanzi jam suda hepkanjiku ulla rango kerder jam gorombo chupuda hepkanjiku ti morgunda uchi te ronka tangani mara kem 中央チベット政権情報国際関係省によって主催された記者会見で、昨年チベットからインドに到着した24歳の南紀氏は、中国政府当局による違法、非合法な拘束、拷問、差別を含む刑務所での不当な扱い、公正な裁判の欠如、絶え間ない監視による釈放時の恐怖と不安など悲惨な体験を語りました。南紀氏はチベットのガワ県チャロ村ペマラタンの出身で、2015年10月21日ガでいとこのテンジンドンマ氏と共にダライラマ法の肖像画を掲げて抗議を行い、中国当局に逮捕されました。当局は2人を抗議後10分以内逮捕し、1年以上拘留しました。刑務所にいる間は食事を与えられず、殴打され、精神的にも苦痛を強いられました。2016年11月、2人は公正な裁判を受けることなく、トルチュ県の裁判所に3年間の刑期を言い渡されました。2018年10月21日、南紀氏と天神ドマ氏は刑期を終えて釈放されました。今週火曜日、米国上院外交委員会はチベット解決法案、チベット中国紛争解決促進法を承認し、中央チベット政権はこの動きを歓迎しました。ペンバツン主席大臣は、この承認はチベットの歴史に関する中国の誤った作り話に対抗するための重要な一歩であると述べ、また、下院上院議員をはじめとする全議員の揺るぎない支援に感謝しました。北米チベット事務所代表のナムギャチュル博士は、北米チベット協会のメンバーにこの素晴らしいニュースを伝え、中央チベット政権を代表して各州の上院議員からの支援を求めるメンバーの努力に感謝の意を表し、努力を継続するよう呼びかけました。この法案はジン・マッガバン下院議員とマイケル・マコール下院議員によって提出され、米国下院ですでに可決されました。今回、上院委員会での承認を受け、上院本会議へと進む準備が整いました。
京都派の両院議員によるこの法案はチベット解決法案とも呼ばれ、チベットと中国の紛争を解決するためにいかなる前提条件もなしに中華人民共和国とダライラマ法の代表者、あるいは民主的に選出されたチベットの指導者との直接対話を支持するという米国の方針を再確認するものです。また、チベットの歴史、文化、人々、ダライラマを含む制度に関する捏造された事柄など、チベットに関して中国政府が広める偽の情報に対抗することも目的としています。小チベット政権のペンバツニ主席大臣は北米での活動の一環として2024年4月15日によりワシントン DC で公式行事に着手し、チベット国際憲弁の指導者とともにチベット解決法案の成立を推進するため、議員や政府高官との会合に積極的に参加しています。ペンバツニ主席大臣はカナダを皮切りに北米での一連の公式行事をこなしており、チベット人コミュニティでの演説、研究センターでのチベット大義についての議論、モントリオールでのカナダ議員との会談などに従事しています。4月11日、チベットの政治指導者である主席大臣はケベックチベット文化協会主催の集会で、モントリオールのチベット人住民を前に、第2回目の訪問の一環として、第16回内閣の政治的・行政的努力について語りました。その内容には、チベットの歴史的地位、現在進行中のチベット国内の危機的状況、中道政策による長年のチベットと中国の紛争を解決するための第16回内閣の戦略的アプローチ、チベット人居住区の存続を守るための努力などが含まれています。同日、コンコルディア大学のモントリオールジェノサイド人権研究所は、ペンバツニ主席大臣を招いて会議を開催しました。主席大臣は研究所のメンバーを前に、中国が組織的にチベット人固有のアイデンティティを消滅させていることへの懸念を表明し、チベット抗議への地政学的な意義について語り、国際社会が中国に対処する上で直面する課題について解説しました。研究所のカイル・マーティ事務局長は、中国の人権侵害についての主席大臣の洞察に富んだ発言に感謝の意を表しました。その後、ペンバツニ主席大臣はケベックブロックのイブ・フランスワ党首及びアレクシス・ブルネル・ドセプ議員と会談し、チベットと中国の紛争及びチベット人の文化遺産保護努力に関する問題について話し合いました。主席大臣はワシントン DC のチベット事務所からナムギャチョル代表、カナダチベット委員会のサンペラルンパ委員長、ルイサ・ドゥランテ副委員長、シェラプ・タチン事務局長とともに会合に参加しました。モンタリオールでの活動に先立ち、オンタリオ州議会チベット友の会は主席大臣を歓迎しました。カナダでの公式訪問を終えると、主席大臣はバーモント州とボストンから米国での公式訪問を開始しました。この訪問期間中、主席大臣は公開講演に参加し、若い人々と交流し、議会や立法府の代表者と会談しました。4月12日、主席大臣は米国バーモント州でピーター・ウェルチ上院議員、ベーカー・バリントン下院議員事務所のデビッド・シェール州局長、エマ・マルバニ・バリントン市長の事務所のスタッフと会談しました。これらの会議で大臣はチベットの緊急事態を伝え、中国がいかにチベットの独特な文化やアイデンティティを根絶し、チベット人を同化させようとしていることを強調しました。これらの会合の後、主席大臣は地元のチベット人の若者たちと交流し、チベットの歴史的意義、チベット高原の歴史、自然環境について話し合いました。夕方、地域のチベット人協会による文化舞踊が披露され、チベットの伝統的な方法で歓迎を受けました。大臣は地方チベット人協会が小規模なチームにもかかわらず、政府関係者や地元当局との会談を企画し、短い訪問期間中の
効率性を高く評価しました。ボストンに到着後、地元のチベト人住民を前にスピーチを行い、チベト人の若者たちと対話セッションに参加しました。文部省のタラムロマ・チャンラ大臣は、ヒマジャルプラディッシュのチベト人学校の視察を開始しました。今週月曜日から大臣は、ゴバルブとチョンダラのチベト子ども村、サンボラチベト学校協会を訪問し、学校管理者との会合を開き、教室、寮、家庭を訪問し、学習環境と施設を視察しました。大臣は生徒たちへの挨拶の中でチベト語を守ることの重要性を強調し、生徒たちが自分の可能性を最大限に生かし、長所を知りながら短所を改善するよう伝えました。この目標を達成するために、生徒たちは教師と率直にコミュニケーションをとり、最善を引き出すべきだと語りました。今週木曜日、情報国際関係省のヌンジルマ大臣の出席のもと、チベット政策研究所は出版記念式典を開催しました。この出版物には、高等チベット学大学のチベット史講師であるツァンルトプラ氏、元チベット国会議員で高等チベット学大学の講師であるスナム・ゲンゼン氏、ダレイラマ高等教育研究所チベット語文学講師であるニェンタル氏、3人のチベット人学者によるチベットのガデンポラン政府に関する研究論文がまとめられています。ヌンジルマ大臣は編集者と研究者の努力を評賛し、このような取り組みを実施しているチベット政策研究所を高く評価し、これらの研究論文は非同盟の外国人研究者に事実に基づいた内容を提供し、若いチベット人世代に長く失われた祖国の歴史を知らせる上で極めて重要な役割を果たすだろうと述べました。隣人玄関代表はオランダ外務省のウィム・ゲッツ人権担当大使と会談しました。会談の中で玄関代表はゲッツ大使が最近デルゲンの状況に懸念を表明し、基本的権利の行使により逮捕された人々の即時釈放を中国政府に求めたことに感謝の意を表しました。さらにチベットの危機的な状況についてゲッツ大使に説明し、特にダレイラマ法14世の後継者に対する中国の干渉やチベット人のアイデンティティと文化を根絶することを目的とした中国国営の寄宿制学校におけるチベット人の子どもたちの強制動員について強調しました。ゲッツ大使は以前、オランダ王国の中国大使を務めており、チベット情勢に精通しています。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。